チャンスがないですからね、そこまで追い込まれてるわけですから。レジスタンス活動協会 AC ジャパンはこの活動を松本由美子のディアウーさん。これはね、まだ勝手にお店に反応ですけども、そういうふうにね、で、そうね、部分面でそれが本格的に的にね、痛みを経験したのがそういったのに知ってしまうということもあるので、そういったことが周産期の栄養体質感という人もありますよね。で、そういう方はね、無痛分の選択することでね、安心してお買いに戻れるかもしれないですね。で、東京都ではね、無痛分便利用した人に対して全然不安でしょうがないっていう方はいろいろ自分たちで選べる時代になってきてるっていうことなんですかね。そうですね。その無分娩をされる場合のメリットもじゃあ聞かせていただけますか。はい。これは緊張をね、和らげることができるので、無痛分娩が選択肢として定着する環境を作りが求められていると思いますね。で、医療従事者たちはね、日々医療日本酒いただきましょうか。